様、こんにちは。DJ ようこそ。この便は NM310 便、関西国際空港行きです。この便の機長は藤田、副操縦士は田中、客室の責任者は寺内です。関西国際空港までの飛行時間は、離陸後約35分予定しております。ご用の際にお気軽に客室乗務員までお声掛けください。ただいまから非常用設備をご案内いたします。客室乗務員をご覧ください。音楽やビデオをお楽しみのお客様、大切なご案内です。3分ほど客室乗務員にご注目ください。手荷物は座席の上のもの入れ、または前の座席の下にお入れください。離陸着陸の時は座席のリクライニングとテーブルを元の位置にお戻しください。また座席にお座りの時はシートベルトは緩みのないようしっかり締めてください。外す時は金具の片方を持ち上げてください。機内に酸素が必要な状態になると酸素マスクが降りてきます。マスクを顔に強く引き寄せ、鼻と口に当て、ゴム紐を頭にかけてお使いください。ゴム紐の端を引くと長さの調節ができます。非常口はただいま客室乗務員が示しているドアです。お近くの非常口をお確かめください。脱出は乗務員の指示に従ってください。ジャンプして上体を起こし、バランスを取りながら滑ります。腕は前に伸ばして手を握ります。手荷物は一切持たないでください。救命員は皆様の座席の下にあります。袋から取り出し、頭からかぶります。ストラップを腰に回し、バックルを差し込んで締めてください。前の引き手を強く引くと膨らみます。膨らみが足りないときは両側のゴム管を拭いてください。君は脱出の際、ドアの近く、または翼の上で膨らませてください。お子様の君は必要な際、客室乗務員がお配りいたします。相手の周囲が座席ポケットにありますのでご覧ください。何かご質問がありましたらお尋ねください。ただいまから客室乗務員が安全点検を行います。シートベルトの金具部分をお見せいただくと早期に離陸の準備ができます。また足元の手荷物は前の座席の下に深く入れていただきますようご協力をお願いいたします。通信用の電波を発する携帯電話などの電子機器類の使用は目的地に到着するまで使用が禁止されています。機内では必ずフライトモードなど電波の発生しない設定に切り替えてご使用ください。この便は全席禁煙です。通路化粧室も禁煙です。なおレストボコの使用も機内では禁止されています。皆様の安全運行に対するご協力をお願いいたします。
皆様、離陸します。シートベルトをしっかりお締めください。お子様は膝の上でしっかり抱いてください。一人でお座りのお子様のシートベルトもお確かめください。
様にご案内いたします。ただいまベルト着用サインが消えましたが、シートベルトは急な揺れの際お客様の安全を守る大切な器具です。お座りの間はシートベルトは常にお締めください。また再度交換に対し約15分後の4時10分頃にベルト着用サインは再度点灯いたします。その後着陸までベルト着用サインは点灯したままとなります。化粧室ご所有でのお客様は必ずただいまのお時間にお済ませください。化粧室は機内前方に1箇所、後方に2箇所ございます。また関西国際空港前はただいまのところ16時25分、16時25分頃に到着する予定です。またただいまから客室乗務員がお食事お飲み物のチケット類の販売を開始いたします。前方後方よりお客様のもとまで参りますので、お気軽にお声掛けください。また本日フライト時間が短いため16時5分をもちましてサービスを終了させていただきます。本日ごのお客様はどうぞお金をご用意の上、ご注文お待ちください。それではビーチショップ閉店までごゆっくりお楽しみください。ビーチショップ開店です。
様にご案内いたします。ただいま気流が不安定な中を飛行しているため揺れております。揺れていても飛行には影響ありませんのでご安心ください。また約5分後ほどいたしますとベルト着用再点灯し、キャスト室ご使用いただけなくなります。必ずただいまのお時間にお済ませください。この先交換に対し機内準備に入るため、ただいまのお時間をもちまして機内販売を終了させていただきます。たくさんのお買い上げありがとうございました。新聞や必要のないものがありましたら客室乗務員にお渡しください。ゴミの回収にご協力をお願いします。
皆様、最終の着陸態勢に入りました。シートベルトをしっかりお締めください。小さなお子様はお客様の膝の上でしっかり抱いてください。この先着陸するまで携帯電話などの電子機器類は電波を発しない設定のままでご使用ください。座席のリクライニングとテーブルを元の位置に戻してください。手荷物は前の座席の下に置いてください。化粧室のご使用はお控えください。
皆様、関西国際空港に。皆様、関西国際空港に着陸いたしました。ベルト着用線が消えるまで、シートベルトを終了のままでお待ちください。座席の上の手荷物はベルト着用線が消えてから取り出してください。また、座席の上のものを開けた際、手荷物が滑り落ちることがあります。慎重に静かに開けていただけますようお願いいたします。この先、通信用の電波を発信する電子機器がご使用になります。なお、引き続き携帯電話での通話はご遠慮ください。本日、この便では前方1箇所のドアが開く予定です。お帰りの際、出口付近にご荷物を用意しております。ご必要なものがございましたら、前方までお持ちください。ゴミの回収にご協力をお願いいたします。次もビーチのフライトで皆様の搭乗をお待ちしております。本日も本番を機にありがとうございました。